カニの甲羅にある黒い粒の正体。冬が近づいてくると食べたくなるカニ。丸ごと一杯食べる機会はなかなかないものの、市場の生きガニの甲羅を見ると謎の黒い粒が、カニの卵と思っている人は多いが、実は間違い。あれはカニビルというヒルの卵である。ヒルには岩場に卵を産みつける種類もいるが、カニビルはカニの甲羅を産卵場所にしている。ヒルの卵と聞くと気持ちが悪いもののご安心を。カニビルは人間に寄生しないため、うっかり食べてしまっても健康に害はなく、冷凍したり加熱すれば死滅してしまう。市場では脱皮したての若ガニは美味しくないと、安く売られることが多いものの、カニビルの卵はうまいカニの証拠と言われ、脱皮して時間の経ったカニの裏付けでもあり、キュッと身が引き締まって重さもある。美味しいカニの証だからぜひ選びたいわね。